この人の言うこと絶対敵で空気を作るっていうのが怖いなと思ったんですよね、うん、自分の仕事に自信持てなくなっちゃったんですね。こんなアホな場所にいたくねえわと、うん、中川純一郎と申します。もともと、ライター編集をやってて2006年からネットのニュースの編集をして、まあもう大変すぎて嫌になって47で辞めて、2000年に唐津に移住してきました。結局だってもうインフルエンザ並み、いや以下っていうのももうデータとして見えてきてるじゃないですか、うん、じゃあインフルエンザが日本で蔓延していた数年前の時に、いや皆さんそんなマスクして生活してましたか、うん、みんながみんなそんなワクチン打ちましたか、うん、っていう話なんですよ。そう、うん、そうなんですよ。で怖いものと偉い人メディアが設定したから怖がんなくちゃいけないっていう一方向に流れちゃったっていうのが今回の騒動ですよね。で多分それは太平洋戦争も含めてだと思うんですけど、あの鬼畜米英とかね、あとはその進め火の玉一億玉砕みたいな、そういう話スローガンに通じてコロナに打ち勝つぞ、感染するのは悪、感染しないさせないっていうこのスローガンがものすごい今回出たんですね。思いやりとかね、思いやりとか、でそれって本当に例えばコロナスペースあの標語とか入れるとね、ものすごい数の画像が Google で出てくるわけですよ、その各自治体とかが作った。だからプロパガンダとしてコロナを怖がりましょう、他の人にを殺さないためにかからないようにしましょう、で感染対策こそあの人間がやるべきことですっていうのが、ずっとまかり通ったこの3年間やったなっていうことですよ。でそこまでね、人に命令された時期って多分太平洋戦争の時と今だけなんですよね、この100年ぐらいの歴史でいうと。確かに、ね、だからこれも空気なんですよね、うん、空気がいろいろ規定します日本は、うん、メディアに登場する専門家ってのがいっぱいいたじゃないですか、その人たちの言ってることは絶対なのかって話だし、うん、だから専門家が言ってるから正しいって視聴者は思うわけですよね。でも結局専門家正しくなかったことが多いと思うんですよ、うん、そういう人たちをなぜテレビは起用し続けたんですかね。最初の頃ですね、私がやってるコーナーで、うん、あの森尾さん、あのもうコロナなんでそんなもう2類に置いとくべきじゃないっていう、うん、木村森尾さん、はいはい、うん、木村森尾さんと、それに対する、森内先生かな、長崎大学ですね。あ、そうですそうです、はい、の2人をオンラインで呼んで、うん、こうまあ両方のお話を聞くみたいな感じで、ね、その頃はなんかまだ健全だなと思ってたんですよ、うんうん、で見た人が判断してくれればいいと。それがいつの頃からかもう森内先生という感じになってきて、不思議だったのが毎日じゃあこの人たちは最新の知見を得る時間がどこにあるのかってことと、 あとあれですよね、こうあのやたらと教授じゃなくてあの特任教授とか名誉教授とかね、なんかそういう人が出過ぎてて暇なやつが出てるのかなと思ったんですよね。まあよく言えば時間を作ってくれる方。まあそれはあの立派な方ですね。いやでも確かおっしゃる通りですね、うん、それだけもういろんなところに出ていたら本当にじゃあ自分の頭の中をアップデートする時間ってあるんだろうかって、うん、確かにあります。でそのわしはコロナ報道っていうのはすっごいよく見てたから、その報道を見た翌日に出たその専門家がその報道で言ったことを言うんですよ、うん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 、ってことはこいつらのソースはテレビしかないんじゃないかって思ったりもして、うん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 、この人の言うことは絶対敵で空気を作るっていうのが怖いなと思ったんですよね、うんうんうん、で なんつうのかなそのメディアで発信することってあのすごい重いはずなんですよ、はい、で
多分社員のアナウンサーとかだったら本当は正しいと思っても自分じゃ言えないじゃないですか、うんうんうん、あくまでも専門家が言ったってことこそ公共の、うん、あの、はい、公共性がある、うんうん、そのなんか社員がちょっとこの先生のちょっと微妙やなって思ったとしても異論挟めないですよね多分、うん、だからそこは私が勇気を持てなかったところですね。あ逆にもしかしたらそこで例えば CBC の大石君みたいにいやこれ絶対やるべきですという、うん、なんか強いことを言えてたらまたいろいろ変わったのかなっていう気もするし、ただやっぱ会社の方針もあるわけ、うん、で俺そこすごいよくわかるんですよ、うん、組織っていうのは難しいし、うんでその安全策取らなくちゃいかんわけですよね、うんうん、そこのジレンマを感じてらっしゃったんだなってすごい思いました。そうですね、で特に私の場合は息子が4人いるんですが、はい、うちの長男がですねこの3年間高校3年間、はい、何の思い出もないっていうんですよ。あれ、うんうん、要は毎日マスクをさせて、で、体育祭もない文化祭もないもうないない尽くしの3年間で、それ聞いた時に、うん、あれなんでマスコミというところに勤めていながらなんでうちの息子こんなことになっちゃって、多分こういう子が世の中にいっぱいいるんだよなと思った時になんか自分の仕事に自信持てなくなっちゃってですね、すごいなんかあれですね、こう誠実な方ですね。いやもうそう言っていただけると本当はいや真面目にそう思いました。俺は行列ができる法律相談所の北村弁護士が実は私はワクチン打ってないって発表したり、あと川原朋美さんが私も打ってない、はいうん、でそれをやっと言える空気になってきたっていうね、それは感じますね。日々ですね報道の中でも、まあ、例えば安かろう、うんうん、悪かろうだったのが昔は安かろう良かろうみたいなものがどんどん増えてるので、うん、安いものにこうなんかそこですよね、飛びついちゃうじゃないですか。はい、あそうすみません、ビールください。ビアをあビールお願いします。はい、うん、あ安かろう悪かろう、はい、そうあの安かろう悪かろうだった時代から、まあ、安くても結構まあ物はいいみたいなものになって、うん、でもその安いものにみんな飛びつくからどんどんそのなんか本来価値のある日本で作っていたものが売れなくなって、うん、でも結局もうどんどんみんなコスパ病っていう表現をしてましたけど、そうですよね、まさに、はい、ありがとうございます。なんかコスパ病になっちゃったよな。でも僕らはいや安くていいでしょ、安くて美味しいのがいいでしょっていう風にどんどんこう、ね、コントロールするつもりはなかったですけど、そういうのを日々やってたらやっぱね見てる人もそうなってくるじゃないですか、頭の中が、はい、で値上げが悪っていう発想になってくるんですね。そうなんですよ、実際価格を上げたいんだけど値上げしちゃうと消費者は買わないんじゃないかって企業が思って、うん、量を減らすわけですね。そうなんですよ、うちで毎朝あの妻が焼いてる某ウインナーがあるんですけど、うんうん、これがねなんか短くなったんですよ、はい、本数同じなんだけど、うんうん、明らかに一本一本がね短くなってる、うん、で妻がこの長さはもう使いにくいって言い始めて、うん、そうステルス値上げ、ステルス値上げ、うん、消費者が、うんまあ、いわゆる、まあ、テレビでいうと視聴者ですね、まあ、市民の皆さんが値上げに対して悪いっていう気持ちを持ってるから、うん、本当に値上げしちゃうと企業は買ってもらえなくなっちゃうかもしれないというマインドになっちゃう。そうでステルス値上げみたいなことが起こったりするんですけど、うん、値上げっていや必要なんですよねっていうふうに言ってる方もいっぱい世の中にいるじゃないですか、うん、そう、うん、いや当然そうで、値上げをするから賃金が上がるっていうのがまあ経済の常套なんですね。それでちょっといろいろ今新しい本書いて調べてるんですけど、あの1992年の日本の GDP って505兆円だったんですよ、はい、でそれから3年2022年550兆円ぐらいで 9.3% しか上がってないんですよ、はい、で今年ドイツに抜かれるんじゃないかって話になって、ドイツの人口って8300万人ぐらいなんですね、うん、日本は1億2500万人で、ここで抜かれるっていうのはやっぱその賃上げもできてないし値上げもできてないって話で、それはもうあの
クレームを恐れる社会がそうしちゃったんじゃないかって話です。その、ね、値上げを容認してくれないね、うん、で値上げすることによってじゃあより働いて頑張ろうっていうマインドになるべきじゃないですか、うん、問題ね、うん、だから今回のコロナについてもその安全安全をこう重視した結果慎重であり続けて、あのマスクはずっとしろとかいう、こう安心を求める国民性が悪く作用しちゃったんやろうなって思うんですよね。いや、あの実は今これだけ喋りながらいろんなテーマがあったじゃないですか、うん、でもなんかその根底にあるものって同じだなって感じているところがあって、はい、それは結局なんかもう右へ習え、うんうんうん、でもう考えることをしない、でまあ声の大きな、まあ、いわゆるだとマスコミだったら声の大きなマスコミがこういうふうに言ってるからそうなんだろう、クレームの話でいうと企業がちょっと声の大きな一部のクレームに全てを合わせていっちゃうから、うんうん、でなんかサービスがおかしなことになっちゃうとか、はい、なんか、でもそのなんか声の大きな人に引っ張られちゃう、うん、人たちが増えちゃった結果のなんかいろんな問題だなっていう気がしてて、そうでしょうね、だから昔から僕言ってるんですけど、視聴者の皆さん、うん、あの脳の方はいっぱいコメントをくれるんです、うん、会社に確かに文句として、そうですね、ぜひ見てよかった、うんっていう人もどんどんね、言われば脳の人の声ばっかりが上げられる、そうそういうこと、そういうこと、イエスの人はちゃんとイエスっていう声を上げた方がいいですよ、うん、うん、それを始めることはなんか世の中が少し変わっていく、そうなんですよ、なんか潮目になるんじゃないかなと思ってまして、そう、その通り、あの、うん、文句を言いたい人の声がでかすぎるし、文句言いたい人がやっぱり意見を寄せてくるわけで、うんうんうん、昔面白かったのが、会社員時代に熱海指導官に社員旅行に行ったんですね。いいですね、熱海。熱海で社員旅行って、一番ベタなやつですね。ベタですよ、もう本当に。いいじゃないですか、いいじゃないですか。部署の、ね、部長筆頭にこう8人ぐらいで行ったんですけど、その時の罰ゲームの内容がフロントに電話して、いいホテルですねと言うっていう罰ゲームだったんですよ。ああ、まあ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 、フロントの人も嫌な思いはしませんけど、ね、でも それでその負けた遠藤先輩っていうのが、うん、電話して、うん、あのここいいホテルですねって言うわけです、電話で、はいはいはい、そしたらもうあのフロントの方がはぁって言ってびっくりしちゃって戸惑ったんですよ、はいはいはい、だから普通フロントの人ってその水道管が詰まってるとかね、あの歯ブラシがねえぞとかクレームが来る前提だなんですよね。で褒められると思ってないから戸惑っちゃうっていう、ああそっか、褒められ慣れてないんですよね。そうなんですよ、よくほらイタリア人がすぐに人のこと褒めるっていう、そういうね、まあ、あの文化があるっていうので、うん、でもじゃあ明日からじゃあ自分がイタリア人みたいに言ったら、いやそれはできねえよなって、だから人を褒める人が少ないから心の中では思ってても言わない、伝えない、そうするといきなりそんなことを伝えられると逆に戸惑っちゃう、褒められ慣れてないから。そうなんですよ、褒めた方が両方とも幸せだと私は思うんですよ。うんと、そう思います。で私は今日終始浜崎さんのこの決断とかを立派だって言い続けてるじゃないですか。ありがとうございます。それはなんていうのかな、わざわざこの唐津まで来てくれたことへの感謝と、わしを選んでくれたことの感謝っていうのを含めて、これも褒めるしかねえ。ダメなとこもちゃんとダメって言ってください。言いますよ、はい、でもないもん、ま、いやまたこういうの褒め殺し言ってんすよ。いやいやまだない、大丈夫。多分コロナを怖がるか怖がんないかっていうこの価値観っていうのは人間関係のリトマス試験紙にすごいなった気がしてて、珍しいぐらいの、わかるわかる、うん、いやすごい、なんてこいつのこと好きだったのにこれ怖がってんのかって、でさらに攻撃までしてくるわけでしょ、うんうんうん、縁を切る決定打なのがコロナだったなと思うんですよね。あ確かにね、本当は出たくない、うん、しかし日本国全体を覆う空気、日本政府、うん、
あとメディアがもうアホすぎて、だからもうこんなアホな場所にいたくねえわと、うん、で外歩くともう本当に誰もいないしね、唐津なんか人あんまりいないですから、それなのにこうマスクして歩いててね、いやまあマスク大好きなんだったらいいんだけど、昔はしてなかったでしょあなたって思うような人がやってるわけですわ。でこの空気感が変わらない限りはもうそういう人たちを見るのも苦痛だし、苦痛だからまず出るっていうことなんですよ。要するに疎開ですよね。あ今は内戦状態だと思ってて、それはコロナのたちとかマスク大好きなやつから攻撃を受けてる状況だと私は思ってるんですね。だからそこから逃げるっていう。であとはもう一個はその一応その国のありように対して抗議の意思を明確に示すには国から出るってことが大事だと思ったんですよ、うんうん、で別に本当は唐津にいたいしタイに行くことが何の意味があるのか分かんないんですよね、うん、だって仕事だって減っちゃったわけだし、あーそうですね、その毎回毎月わしはあの東京行ってアベマプライムっていう報道番組出たりしたわけだけど、うん、それも一旦休止したわけ、うん、仕事減るしいいことはない、それなのに行くのも抗議の意思を示したってことと、一応もうきちんとこのバカな国を見捨てたライターがいたってことを示すためっていうね、証拠作りっていう面も抗議でもあれですね、これから日本出ていこうみたいな、うん、若者含めてなんか増えていくんじゃないかなってなんとなくこうざっくりとそう感じてるんですよね。一時期ネットで話題になったのがあのハワイでウェイトレスやったら月収100万になったのがありましたよね。だからちょっと衰退国に入ったこの国ではもうやっていけないって考える人は逃げるんじゃないかと。である程度あのきちんとした常識を持ったねサービス精神とおもてなし精神のある日本人が他の国でホテルとかで働くとかね、うん、そっちの未来が見えてきたかなって気もするんですよね。90年代多分あの台湾とか、マレーシアとかベトナムから留学生結構来て、それはバイトすると稼げるっていうのがあったからですよね。でも逆になるのか、人材をこう輸出する国になっちゃうかもって気がしちゃってて、なんか強い国だったはずなんだけどなって思いますよね。俺たち我々の世代だとね、うん、どうしちゃったんだろう日本っていうね。一言残していただけたら。はい、浜崎さんね、こんないい男だと思いませんでした。いやいや、そういう話はいいんですか。あ、いいんですか、うん、ちょっと、大丈夫、大丈夫です。まあ、日本離れて土下な風景が見れるかってことはきちんとわしもレポートしたいと思いますんで、またその時は浜崎さんにちょっともう一回出させてってお願いしようかなと思います。よろしくお願いします。ぜひぜひぜひ。中川さん、ありがとうございました。ありがとうございました。お会いできることです。どうも。こちらこそです。どうも。